どうもありがとうございます。というわけで普段ですねスターバックスに行くときに注文がね長いんですよ。スタバというのはメニューの名前が確かにおじさんにはもう分かんないわけです。しかも俺滑舌悪いんで普段噛んじゃうわけですね。というわけで今回やりたい企画はですね、何文字まで噛んでも許されるのか。はい、久々のお外ということです。もう緊張してるんですよ、こう見ても。何年 YouTube してるというわけで Make it possible with ペペロンチーノ。なんではい、じゃあ1個目ベリーベリーレアチーズフラペチーノをお一文字変えて注文したいと思います。はい、ちょっとシンプルに噛みそうだけど。はい、ついにいただきます。はい、頼みます。ショートしか頼まへんって。あ、これ通るしかないです。あ、ほんまや。ドリーベリーホワイトモカのアイスのショートで。アイスのショートですね。他にご注文ございますか？いえ、ないです。はい、ありがとうございます。何の支障も来たさず。しかも違う注文だったじゃないですか。通るがないっていうので引きちぎましたね。通るしかない。あ、高いと思って150円ぐらい引きちぎました私。あ、こんにちは。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。失礼します。どうだどうだ。たどたどしすぎやろ。たどたどしすぎたな、マジで。ノエに次からお前がやれ。はい、というわけで2店舗目でございます。キューズモールのスターバックスコーヒーと。注文は、決まってる？ダークモカチップフラペチーノが飲みたいです。はい、ダーク、ちょっと全然覚えられへん。どう言おうかな。でもダークのクって多分間違えてもバレない気がするんですよね。いや、わかる。一文字目結構あの大事やな。難易度高いです。一文字目難易度高いよな。しちゃった。でもまだ飲みたいんです。まだ飲みたい。ダあ、ダークメカチックフラペチーノ。ダークメカチックフラペチーノ。メカチック、メカチック。あ、はいはいはい。多分いけると思うんですよ。多分いけると思うんですよ、正直。ショートサイズのダークメカチックフラペチーノ。はい、1つ。はい、じゃあ僕ブッシュドノエニーで。はい、はい、以上で。はい、以上2点でかしこまりました。あ、持ち帰りで。持ち帰りで。次3文字目なんですけど、3文字目はそこにタピオカの店みたいなのがあったんで、そこで3文字変更やろうと思います。はい、外人の名前風に行きたいな。俺の中でカルロスっていう選択肢もあるんだけど、カルロスはカルロスはやりすぎないもん。カルピスのピって絶対ないじゃん。 P 大事、スーはなんかもうね、あんまり主張ないですもんね。で言ったらライチ・レオナルドの方がまああれか、割れにくさはあるな。自信満々に言い切れる感じありますよね。プロトコルパンチか。トロピカルパンチかか、トラベルとカルロス。これ実は3文字。ほんまに3文字やってほしいな。ストロベリーカルロスならぬストロベルとカルロス。はい、いきたいと思います。はい、すいません、ストロベルとカルロス1つで、ストロベルとカルロス1つで、ストロベルとカルロス一つで、ストロベルとカルロス一つで、はい、ストロベリーカルロス。あ、そうです、はい。え、なんかおもろかった？ありがとうございます。ありがとうございます。勝利。勝利。は
い、というわけで、はい、4文字目なんですけれども、はい、まあ、ベリーベリーレアチーズフラペチーノを、デリバリーレベチーノフラペチーノデリバリーできるデリバリーレベチーノフラペチーノレベチーノレベチーノです。なんでそれで急に意味を持たせ意味を持たせ始めるっていう高度な技を生み出しつつあるっていうレベチーノあれ武士の名前だ武士の名前はい、お客様ご来店ありがとうございます。ご注文お伺いします。はい、デリバリーレベチーノフラペチーノ一つ。はい、かしこまりました。あと武士のノエリン一つで。武士のノエリンも一つで。はい、はい、はい、かしこまりました。本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。すげー。はい、ということでもうめちゃくちゃ大余裕じゃないですか。やったやった。なんか無敵な気がしてきたよな5文字目なんですけれども、5文字目変更はダークモカチップクリームフラペチーノ、これをダークモカチップ一心フランチーノで、いきたいと思います。これで5文字。渋っ。これで5文字です。でノエリン情報によるとこれはメニューにはなくって、でも言えば出てくるという、はい、まあ、ちょっとした隠しアイテム的なメニューらしいんで、ちょっとその意味ではじゃないのは高いかなと。さあ、こんばんは、お客様ご来店ありがとうございます。ご注文お願いいたします。ダークモカチップ一心フランチーノで。ダークモカチップフラペチーノでよろしいでしょうか。あ、ダークモカチップ一心フランチーノで。上側のダークモカチップフラペチーノです。上側のダークモカチップフラペチーノです。あ、それのクリーム多めで。クリーム多めで。はい、かしこまりました。以上で。はい、はい、ください。はい、ありがとうございます。これは、いやこれちょっとメニュー的にやっぱなかったっていうのがでかいんですかね、これやっぱり。うわー、悔しいなでも抹茶クリームフラペチーノってあるんですけど、抹茶フラペチーノはないんで、抹茶一心フランチーノ、抹茶一心フランチーノいけるかもしれない抹茶。さあ、武士のノエリン2度目のリトライ。はい、こんばんは、ご来店ありがとうございます。ご注文お伺いいたします。ショートサイズの抹茶一心フランチーノ一つ。もう一度お願いしてもよろしいですか。抹茶一心フランチーノで。抹茶クリームフランチーノですかね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。あ、また来ました。すいません、抹茶クリームフラペチーノでお会計は186円です。ありがとうございます。いや、めちゃめちゃ可愛いですね。ありがとうございます。おいおい、お前人のこと言えんぞお前。あ、ありがとうございます。で、いや、今のはひどい。やろ、急に来るからやっぱり。抹茶クリームフラペチーノです。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、頑張ります。ありがとうございます。ありがとうございます。というわけで余裕、抹茶一心フランチーノクリアー、イエーイ、リベンジ。はい、というわけで次6文字なんですけど、ちょっとこの辺で趣向を変えて短めの商品名で 100% 変えるっていうのをちょっとやってみようかなと思います。ちゃったみたいな。フォ、フォとかないですか。あ、フォね、フォ、フォ、フォは確かにありありあり、フォ、フォはあり。わわわわ、ほや、ほやいと、ほやいと、フォ、ほや、ほやいと、ふふふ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 、カモホヤイコカモホヤイコカモ、いや、ホワイトカモ、これでホワイトカモかいいった、結構すごいけどすごいよ。ホヤイコカモホヤイコカモホワイトムカですか。時給上げた方がいいですね。いや、ほんまにすごいよ。すごいよ。じゃあ、モカのモを変えると、あ、ボカ、なるほどね、ボキャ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 、ほやいこ、ボキャ、ボキャは、元ボカ、違いすぎるよ、マジで。よし、まあ、これでいってみますか。
というわけで、6文字変更はベリーベリーホワイトモカがベリーメニーホヤイコカモでいきたいと思います。これはこれ可愛こぶることが結構重要かなと思います。自信なさげな感じでちょっと。ベリーメニーフォヤイコカも一つで、もう一つで。ベリーメニーホワイトモカですかね。はい。はい。フォットとアイスいかがなさいますか。フォットで。フォットでかしこまりました。はい、ありがとうございます。カモカモカモです。カモでしたね、これは。ホヤイコカモ、ありがとうございます。結構渋かったんですけど、ありがとうございます。ありがとうございます。またいずれお会いしましょう。じゃあ次、ちょっと次本命、俺の本命いきたいんですよね。ダークアクシッツクレーム多めツイートっていうのがあって。変形マジで変形分からん。実績あるんでいけるんじゃないかって思っちゃうんですよね。いや、もう使いますよ、ね、流れるようにもう言います。もう、はい、ダークアクシッツクレーム多めツイートのクレーム多めでいや、これいけると思うねんな。いや、いけると思うねんなよし、いきます。こんばんは。はい、ダークアクシッツクレーム多めツイートのクレーム多めで。ダークモカチップクリームフラペチーノでよろしいですか。はい、大丈夫です。はい、ありがとうございます。ダークモカチップクリームフラペチーノ1点、レコーダー回転行います。はい、余裕変えたー。大勝利、大勝利ございました。完璧なプレイヤーだ、お互いに。だって時差もなかったんだって全然。そうですね。ワクワクしつく、どっちがすごいか分かんなくなってきますもんね。確かにレベルが高い。こんばんは。まさか4回も来てくださるとは思わなかった。僕も思いませんでした。このお店大好きになりました。大好きすぎて、もうまた来てください。めちゃめちゃ大好きです。ちなみに先ほどのご対応されてくださった方は、やったってことは、じゃあノーハンデ、ノーハンデよ。それは優勝です。優勝や、優勝。これは最後の勝負なんですか。あー、そうです、そうです。自分の舌との戦い、自分の滑舌との戦いです。勝利の美酒をいただきました、ありがとうございます。失礼します。イエーイ、ダークアクシッツクレームオブツイートだこれ。